أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。ハズラト・ウスマンの言及が続いていた。ハズラト・ウスマンはどのような立場があったのか、サハバは聖預言者の人生の中でも、そしてその後も彼をどのように見ていたか、これについて伝説があります。ナフェはハズラト・イブネ・ウマル・ラジアラファンホマによって伝えます。彼はこう語った。聖預言者の時代に私たちは人々の最高のものを主張し、そしてハズラト・アブバカルが最も優位であり、その後はハズラト・ウマル・ビン・カターブで、その後はハズラト・ウスマン・ビン・アファンだと考えていた。これはブハリの伝説です。ブハリの別の伝説によれば、ナフェはハズラト・イブネ・ウマルによって伝えます。彼は言います。私たちが聖預言者の時代であり、ハズラト・アブバカルに匹敵する人は誰もいないと考えていた。それからハズラト・ウマルに匹敵する人はなく、その後ハズラト・ウスマンに匹敵する人がいない。その後、私たちは聖預言者のサハバをやめておき、彼らの誰もがお互いに優れているとは考えていなかった。そしてまた聖預言者の後、ハズラト・ウスマンが最高の人々の一人だとみなされている伝説におけるモハンマド・ビン・ハナフィアの伝説があり、彼は語ります。私は父のハズラト・アリに尋ねた。聖預言者の後、人々の中で最高のものは誰ですかと、彼はアブバカルだと答えた。私はその後は誰だと尋ねたら、彼はそれからウマルだと答えた。私は恐れながら尋ねた。それから誰ですかと、彼はハズラト・ウスマンだと答えた。それから私は言った。お父さん、彼の後はあなたですかと、そこで彼は答えた。私はイスラム教徒たちの普通の人であると。聖預言者とハズラト・ウスマンとの関係と聖なる彼の目における彼の立場については、聖預言者がハズラト・ウスマンを憎んだ人のジャナザ礼拝を行わなかったということからわかります。このことの詳細は次のように述べています。ハズラト・ジャベルは語ります。聖預言者がジャナザ礼拝を指導するように、ある人のジャナザが彼のもとに運ばれたか、彼はそのジャナザ礼拝を指導しなかった。誰かが申し上げた。聖なる預言者よ、私たちは今まで何時が誰かのジャナザ礼拝をやめたのを見たことはないと、そこで彼は答えた。この人はウスマンを憎んでいたので、神もこの人に敵対があったのだと。それからハズラト・ウスマンの正義についての伝説があります。つまり彼の兄弟でさえ有罪とされたとき、彼はどのように彼を罰するように言ったのかについて、ウベドゥッラビン・アディは語ります。ハズラト・ミスワルビン・マカラマとアブドゥラハマンビン・アスワドビン・アブデヤウスの二人も私に言った。あなたがハズラト・ウスマンの兄弟のワリードについて彼と話すのを妨げているのは何ですか？なぜならば、いくつかの間違ったことのために人々が彼について非常に多くのことを言ったからです。したがって私はハズラト・ウスマンのもとに行き、彼が礼拝のために出てきたとき、私は彼に言った。私はあなたに仕事があり、そしてそれがあなたへの善意だと思いますと、ハズラト・ウスマンは言った。いい男よ。あなたにはムアンマルがそれを言ったでしょ。私は彼がそう言ったと思い、あなたは彼のメッセージを持ってきただろうと
そしてまた言いました。私はあなたに対して神の庇護を求めると。これを聞いてハズラト・ウスマンに来たその人はそこを去り、それらの人に戻っていった。そのうちにハズラト・ウスマンの使者が来て、私は彼の元に行った。彼はあなたの善意だと何ですかと尋ねた。あなたの善意があると言ったでしょ。そこで彼は答えた。神は真実を携えて聖なるムハンマドを使わし、彼に聖典を下し、そしてあなたも神とその聖なる人の正体を受け入れた人々の一人であり、あなたは2回に移住を行い、聖預言者を支持し、そしてあなたは聖預言者の慣例を見たことがあると、それから私はハズラト・ウスマンの兄弟のワリードについて言った。つまり、人々が彼について多くのことを言っていると、ハズラト・ウスマンは、あなたが聖預言者の時代を見つけたかと私に尋ねた。私は答えた。いいえ。しかし、あなたの知識によってその話が私に届いたのだと。つまり、時代を見つけなかったが、聖預言者の時代の話が私に届き、それは処女の女性でさえ彼女のベールの後ろに届くこともできると。ハズラト・ウスマンは言った。さて、神は確かに真実を携えて聖預言者を使わせ、そして私が神とその人の正体を受け入れ、そして私は彼が携えて使わされたすべてのものを信じ、そしてあなたが言ったように、私は2回移住し、聖預言者と共にいて、彼にベッドの制約をした。そして、神に誓っています。私は彼が亡くなるまで彼に背いたこともなく、彼を騙したこともなかった。その後は、ハズラト・アブバカルもまた、私にとって同様に、尊上の人で、その後ハズラト・ウマルも同じく尊上のものであり、彼らにも私が従っていた。それから私自身がカリフに任命されたとき、私も彼ら、つまり前の2人のカリフと同じ権利を持っていませんかと、私はもちろんだと答えたら、彼は言った。それであなたから私に届き続けているのはどういうことですか？そしてあなたがワリードの事件について言ったが、私はインシャアラ彼に適切な罰を与えるでしょう。つまり彼が犯したと言われているその犯罪で彼を罰するだろう。それから彼はハズラト・アリを呼び出し、彼を鞭打ちするように彼に言った。したがって彼は彼に80回鞭打った。これはブハリの伝説で、ハズラト・サイッド・ゼイヌル・アベディンさんはこの解説を述べながらこう語ります。つまり、ワリード・ビン・アカバに制裁を科すという言及は、飲酒の申し立てに関連しています。それが無知の時代のお酒であり、干しぶどうやナツメヤシのシロップではないと証明されたとき、ハズラト・ウスマンは親族関係を考慮しなかった。かえって親族関係があったため、彼に2倍の懲罰を与え、つまり40回の鞭打ちの代わりに80回の鞭打ちにした。そして、この数はハズラト・ウマルの総合作用によっても証明されています。また、もう一つの伝説によれば、アタービン・ヤジードはハズラト・ウスマンの解放された奴隷のハムランが次のように彼に教えたと告げています。彼はこう語った。つまり彼はハズラト・ウスマンが容器を求めて自分の両手を3回水で洗ったのを見た。それから彼は右手を水の中に入れ、そしてうがいをなされ、鼻をすすぎ、それから顔を洗い、そして両手を肘まで3回洗った。その後、自分の頭を撫で清め、両足を足首まで3回洗った。それから聖預言者がこう言っていたと語った。つまり、私のこのブドゥのようにブドゥを行い、その後、2ラカト礼拝を行い、その中で自分自身に話しかけないようにした人は誰でも、彼が以前に犯したすべての罪は許されるだろうと、金曜日における2番目のアザン、つまり最初に発表されるアザンがハズラト・ウスマンの時代に追加されたのです。その詳細が次のように述べられている。ゾフリはサイブ・ビン・ヤジードによって伝えます。つまり聖預言者並びにハズラト・アブバカルとハズラト・ウマルの時代にイマムが説教壇に登った時に金曜日の最初のアザンが発表されていた。
ハズラト・ウスマンの時代になったら、人々が増えたとき、彼はゾホラーで3番目のアザンを追加した。アブ・アブドゥラによれば、ゾホラーとはメディナの市場の一つの場所です。フィカイ・アハマディヤにおいてもこのことについてハディースを参照して、次のように述べられています。つまり、聖預言者、並びにハズラト・アブバカルとハズラト・ウマルの時代において、金曜日に確かにモスク内においてある説教団の近くで一つのアザンだけが発表されていた。後ほどハズラト・ウスマンの時代にモスクの入り口にあるゾハラーと呼ばれている石の上に立って2番目のアザンを発表する習慣が始まった。サヒブハリの解説書のネマトルバリの中で、このハディスの解説においてこう述べられています。イブネ・シェハーブ・ゾフリは、サイブによって伝えます。この課題のハディスでこれが3番目のアザンと言われるのは、エカーマの観点からです。つまり、最初は2つのアザンがあって、3番目のアザンが発表されていた。前に私が述べた伝説の中で、人々が増えたとき、彼はゾハラで3番目のアザンを追加したと述べていたでしょう。3番目のアザンの意味するところは、最初のアザンと2番目のアザンと、このエカーマをもアザンと呼ばれていたということです。このようにして3回礼拝へ呼びかけられている。イードの日に金曜日が免除されるという伝説もあります。イブネ・アザハルの解放された奴隷のアブ・オベイドは語ります。つまり彼はイードル・アザハの日にハズラト・ウマルに従ってイードの礼拝を行い、彼は説教の前に礼拝を指導し、その後彼は人々に説教し、こう言った。人々よ、確かに聖預言者はあなたたちがこれらの2つのイードの日に断食することを禁じたのです。それらの一つは断食を完了する喜びの日で、二つ目はあなたたちが自分の生贄の中から食する日です。アブ・ウベイドは語ります。それから一度私はハズラト・ウスマン・ビン・アファンの時代に彼に従ってイードの礼拝を行い、それは金曜日でした。彼は説教の前に礼拝を行い、それから彼は人々に説教をし、このように言った。人々よ、今日はあなたたちのために2つのイードが集まったのです。したがって、メディナの郊外に住む人々のうち、金曜礼拝を待ちたい人は誰でも待つことができ、帰りたい人は誰でも私によって帰ることが許されていると、フィカエムディアで述べられている一つのことは、私はまだそれについて明確な証拠を見つけていないが、そこに書いてあるのは次のようです。つまり、金曜礼拝とイードが同じ日に集まる場合は、イードの祈りの後、金曜礼拝もゾハルの礼拝も行う必要はなく、むしろアサルの礼拝の時間になったらアサルの礼拝を行うべきです。したがってアタービン・レバーは語ります。かつて金曜礼拝とイードル・フィタルの礼拝が同じ日に集まり、ハズラト・アブドゥラ・ビン・ズベールはこう言った。二つのイードが同じ日に集まったので、それらを一緒にして行うべきだ。したがって彼は両方のために礼拝の2ラカートを午前中に行い、その後アサルの礼拝までいかなる礼拝も行わなかった。つまり当日はアサルの礼拝だけが行われた。このことについてまださらなる研究が必要です。ハズラト・ハリファトル・マシー・ラベもそれを言っていて、研究もなされたのです。最初は私は必要がないと思っていたが、ゾハルの礼拝が免除されたということについて、ハズラト・アブドゥラ・ビン・ズベールが行ったことのこの伝説のほか、聖預言者の慣例や行動によって直接証明される伝説はないので、さらなる研究が必要です。フィカエムディアで叙述されたことが改定されているが、私の見解によれば、ゾハルの礼拝が免除されることは、どれほど正確であるかについてさらに検討する必要があります。私が研究してもらったことによれば、
金曜礼拝が免除されるのは正しいですが、ゾハルの礼拝も免除されるということについては、直接に聖預言者によるまたは直接にコラファイラ・シェディンによるいかなる伝説も見つからないのです。金曜日に水を浴びることについての伝説ですが、ハズラト・アブフララはこう伝えます。つまり、ハズラト・ウマル・ビン・ハッターブが金曜日に人々に説教していたとき、ハズラト・ウスマン・ビン・アファンが入ってきた。ハズラト・ウマルは彼をこのように指摘した。つまり、人々はどうなったのか、アザーンの後も遅れてくるのだと、そこでハズラト・ウスマンは言った。アミルル・モメニンよ、私はアザーンを聞いてからすぐにウズをしてきたのだと、ハズラト・ウスマンは言った。ウズだけですか？あなたは聖預言者がこう語ったのを聞いたことはないのか？つまり、あなたたちのうち金曜礼拝に行きたい者は誰でも水さえあれば水を浴びるべきだと。すなわち、施設が利用できる場合は、水を浴びる必要があります。ハディスの一連において、他のサハバに比べてハズラト・ウスマンが伝えた聖預言者からの伝説は非常に少ないのです。彼による伝説の総数は146で、それらのうちの3つはムッタフィク・アレイです。つまり、ブハリとムスリムで述べられているものです。そして8つだけがブハリで述べられ、ムスリムで述べられたのは5つだけです。このようにして、サヒヘンの中での彼による総数のハディスは16です。それらの伝説が少ない理由は、彼、つまりハズラト・ウスマンがハディスの伝説において非常に注意深かったということです。彼は言っていた。聖預言者からの伝説を語るのを妨げるのは、自分が他のサハバに比べてより強い記憶力を持たないかもしれないからだと。つまり彼は自分が何かを伝えることについて言います。他のサハバに比べて私の記憶力がそれほど強くなく、彼らが言ったことはより正しいだろうという恐れがあるので、私はハディスを伝説するのに非常に注意を払っていると。しかし彼は、私は聖預言者が次のように語っているのを聞いたことを証言すると言っていた。つまり私が語っていないことを私に記する者は誰でも地獄の中に自分の住処を救ったと。ですから、ハズラト・ウスマンがハディスの伝説において非常に注意を払っていた。アブドゥラフマン・ビン・ハタブは語ります。私はハズラト・ウスマンより雄弁なサハビを見たことはないが、彼はハディスを伝説することを恐れていた。イムラン・ビン・アッバンは語ります。かつてハズラト・ウスマン・ビン・アファンがウドゥのための水を求め、うがいし、鼻に水を入れ、そして3回顔を洗い、両腕を3回ずつ洗い、そして頭と腕の上部分を撫で清めた。それから彼は笑い出し、そしてなぜ私が笑ったのかと聞かないでしょうかと自分の仲間たちに言った。彼はアミルルモメニンよ、あなたはなぜ笑ったのかと尋ねた。彼はこう答えた。私は聖預言者がこの場所の近くで水を求め、私が行ったウドゥのようにウドゥをなされ、それから彼はお笑いになったのを見たことがあります。そこで彼、つまり聖預言者はサハバに向かって言った。私がなぜ笑ったかとあなたたちは私に尋ねないでしょうかと。彼らは申し上げた。聖なる預言者よ、汝はどうして笑ったのですかと。彼はこう答えた。人はウドゥのために水を求めて自分の顔を洗うと、神はその顔によるすべての罪を許してくれるのです。そして彼が自分の手を洗うときにもまた同じことが起こり、彼が頭を撫で清めるときにも同じく起こります。そして彼が自分の足を洗うときにも同じことが起こるのだと。この伝説は前述のウドゥの伝説と一緒に述べられるべきでしたが、とにかくここに述べられたのです。ハズラト・ウスマンの結婚と子供たちについての伝説によれば、
彼は8つの結婚をなされた。これらのすべての結婚をイスラム教徒になってからなされた。彼の妻たちと子供たちの名前は次の通りです。聖預言者の娘のハズラト・ルカイヤ。彼女の腹から彼の息子のアブドゥッラビン・ウスマンが生まれた。聖預言者の娘のハズラト・ウメ・カルスム。ハズラト・ルカイヤの死後、ハズラト・ウスマンは彼女と結婚した。ハズラト・ファクタ・ビンテ・ガズワン。彼女はハズラト・ウトバ・ビン・ガズワンの姉妹であり、彼女の腹から彼の息子が生まれ、彼もアブドゥッラと名付けられ、アブドゥッラ・アル・アスカルと呼ばれていた。ハズラト・ウメ・アムル・ビンテ・ジュンダブ・アサディヤ。彼女の腹からアマル・カリド・アッバン・ウマルとマリヤムが生まれた。ハズラト・ファテマ・ビンテ・ワリード・マクズーミヤ。彼女の腹からワリード・サイドとウメ・サイドが生まれた。ハズラト・ウムル・バニーン・ビンテ・ウヤイナ・ビン・ハサン・ハザリヤ。彼女の腹から彼の息子のアブドゥル・マリックが生まれた。ハズラト・ラムラ・ビンテ・シェバ・ビン・ラビヤ。彼女の腹からアイシャ・ウメ・アバンとウメ・アマルが生まれた。ハズラト・ナイラ・ビンテ・ファラシア・ビン・アファス。彼女は以前はキリスト教徒であったが、結婚の前にイスラム教を受け入れ、優れたムスリムになった。彼女から彼の娘のマリヤムが生まれた。そして一人の息子のアンバサも生まれたと言われている。一つの伝説によれば、ハズラト・ウスマンが殉教された時、彼は次の通りの4人の妻がいた。ハズラト・ラムラ、ハズラト・ナイラ、ハズラト・ウムル・バニンとハズラト・ファクタ。一方、別の伝説によれば、包囲中の日々に、ハズラト・ウスマンがハズラト・ウムル・バニンを離婚したと述べてあります。ハズラト・カリファトル・ムシー・アワルはヌール書の解説においてこう述べます。つまり、神が述べたように、善と悪を区別する認識の光があります。その光を持つ家は、朝と夕方に神が燃焼されている家です。そこに住む人々は商売者であり、彼らの家は小さいですが、いつの日か神は彼らの家を大きくするでしょう。したがって、聖クランを一緒にまとめたものは、ハズラト・アブバカル・シッディークであり、それからハズラト・ウマル、その後ハズラト・ウスマンはその出版者であり、それからハズラト・アリであり、彼を通して精神的な知識が世界に到達した。ハズラト・カリファ・アブワルは語ります。私自身もコランのいくつかの知識を直接にハズラト・アリから学び受けたのだと。それからハズラト・カリファ・アブワルは述べます。神はこれらの6において、ヒラファトがアンサーの中ではなく、むしろムハジリンの中にあるだろうということも教えたのです。そして、ムスリムたちも不信者たちも彼らを対立するだろうということを教えたのです。したがって、ハズラト・アブバカルがこの方法によって反対され、一部の人々がヒラファトを確信していなかった。神は両方の例を挙げたのです。その一つのは、遠征の蒸気を水とみなした人々で、もう一つのはシャリアの海の中にいても対立する人々である。彼は述べます。その結果、鳥などが彼らの肉をついばむだろう。ホラファイ・ラシディンのうち、ハズラト・アブバカルは多くの困難があり、軍隊をサマと共に送り、他方アラビアの至るところで反乱が起こり、メッカの人々も反乱の準備ができていたが、一人の知恵のある人がそこに到着し、そして彼はメッカの人々に言った。あなたたちは信仰することが最後だったが、今廃墟することにおいて最小の人になるつもりなのだと、そこで彼らはやめた。それから彼は述べます。イザファリクミンフモレズンによって言及されたグループは、ハズラト・アブバカルの時代でも、ハズラト・ウマルの時代でも、ハズラト・ウスマンやアリの時代でも、とにかくいかなる時期においても成功しなかった。このグループは失敗したが、別のグループはサメーナはアターナということを主張する人々であり、成功し、そして常に成功していたのです。したがって聖クランは述べます。オライカ・ホムル・ムフレフンと、ハズラト・マシヘ・マウドは述べます。つまり私が知っている限り、いかなる人もアブバカル、ウマル、ウスマンやアリのような特色を持っていなければ、信者やムスリムになることはできない。彼らは世間を愛せず、むしろ彼らは自分の生涯を神のために捧げていたのです。それから彼は述べます。ハズラト・シディケ・アクバル、ハズラト・ファルーケ・ウマル、ハズラト・
ズンヌーレン、つまりハズラト・ウスマンとハズラト・アリ・ムルタザのすべてが宗教において本当に信頼できるものであったというのは重要な信念です。イスラム教の第二のアダムであるアブ・バカル、そしてハズラト・ウマル・ファルークとハズラト・ウスマンもまた宗教において真実でなかったならば、今日私たちが聖コランの一節さえ神よりのものだということを主張し得なかったはずです。それからまた、ハズラト・ムシーヘ・マウドは述べます。神に誓っています。神はシェーヘン、つまりアブバカルとウマル、並びに3人目のズンヌーレンのすべてをイスラムの門のためにかつ人類の最高なる聖預言者モハンマドの軍勢のために先駆者としたのです。したがって彼らの偉大さを否定し、彼らの決定的な論拠を軽視し、敬意を持って彼らを扱わず、かえって彼らを侮辱し、罵り続け、口汚くなる人は誰でも、私はそのような人について信仰を失うことや悪い結果に遭うことを恐れている。そして彼らを苦しめ、彼らを呪い、非難した人々は心の堅くなさと慈悲深い神の怒りが彼らの運命であった。私は多くの経験があって、それを公然と表明したこともありますが、これらのサダートに対して憎しみと恨みを持つことは、祝福をもたらす神を絶縁する原因となり、彼らに敵対を持つ者は誰でも慈悲と憐れみのすべての道が閉鎖され、知識と認識の扉がそのような人々のために開かれず、神はそのような人々を世俗の楽しみと欲望のままにほったらかしておき、私欲の穴に投げ込み、己身元から遠ざけ、奪われたもののようにさせるのです。そしてまた、ハズラト・ムシーヘ・マウドは述べます。聖預言者のとイスラム教が達成したすべては、3人のサハバ、つまりハズラト・アブバカル、ウマルとウスマンによってできたのです。それからまた、ハズラト・ムシーヘ・マウドは、シーア派の人々に言及しながらこう述べます。私たちはどのようにあなたたちの虐待について文句を言うことができるでしょうか。なぜならば、あなたたちがわずかだけを除いて、すべてのサハバを罵るからです。そしてまた、あなたたちは信者たちの母なる聖預言者の妻たちを呪いをもって呼び、そして神の聖典には何かが減少され増加されていると考え、それをウスマンの筆記書と呼び、神よりのものとみなしていないのです。そして、あなたたちはイスラム教が乾燥地域で農業のできない砂漠のようなもの、すなわち神の近しい人々を書いていると考えているのです。そしてまた述べます。したがって、海苔を超える人々よ、あなたたちの手によってどんな名誉が残ったのか。そしてまた、彼は言った。私が研究を通して、我が神によってヒラファトについて教えられ、私は研究者のように、この事実の根底に到達したのです。そして私の神は私に表したのは、シッディークとファルークとウスマンが正義者であり、信者であり、神に選ばれた人々に属し、慈悲深い神の恩恵によって特別にされた人々であって、知識のある人々のほとんどは彼らの美徳を証言したということです。彼らは至高なる神の喜びのために故郷を去り、あらゆる戦争の炉に入り、夏の正午の暑さと冬の夜の寒さを気にせず、むしろ若い男性のように宗教の道を歩み、知り合いや見知らぬ人に傾倒せず、
神羅万象の衆のためにみんなに別れを告げ、彼らの所業はかぐわしさがあり、行動は香りがある。そしてこれらのすべてが彼らの階級の園庭と善の花畑へ導き、それらのよそ風は香りの良い突風によって彼らの秘密を明らかにし、彼らの光明はそのすべての輝きをもって私たちに現れるのです。したがってあなたたちは彼らのかがわしさによって彼らの立場の輝きを見つけ、急いで邪推に従わず、特定の伝説に頼らないでください。なぜならばそれらは非常に極端であり、深刻な毒を持ち、信頼できないからです。これらの伝説の多くは、破壊をもたらす嵐及び雨で騙す雷のようです。ですから神を恐れ、これらの伝説に従う人々の一人とならないでください。これでハズラット・ウスマンの言及が終わり、次にはハズラット・ウスマンのは始まります。インシャアラ。今日でも私は一つ言いたいですが、アル・イスラムはコラン検索の新しいウェブサイトの最初のバージョンを開発しました。holyquran.io というこのウェブサイトはアル・イスラムとは別に見ることができます。どのスーラ、説、単語や主題も最新の検索エンジンを使用してアラビア語、英語またはウルドゥ語で検索できます。また検索結果はアハマディアや非アハマディアによる翻訳で表示することもできます。すべての説と一緒にその解説、主題と関連する諸説を見ることができます。その他のコンテンツの作業が進行中で、その次の部分は英国の2011年の年次総会までに準備されます。インシャアラ。さらにアル・イスラムのウェブサイトでコランの朗読や傾聴と検索のウェブサイト readquran.app の立派な新しいバージョンも開発されました。それには英語での解説書とともにタフシール・サギールのノーツ、単語ごとの英語翻訳、主題や検索及び日常の聖コランの朗読の観点から役立つ多くの有用な追加が含まれています。神はこのプロジェクトが聖コランの美しい教えを世界に広める源となり、ジャマートの人々もそれによってますます恩恵を受けることができるのを助けてくださいますように。同時に私はパキスタンのアハマディヤの人々のために祈るようにリクエストをしたいのです。神は彼らの状況を変え、彼らのために物事を容易にしますように。同様にアルジェリアのアハマディヤの人々のためにもまたしかり、神が彼らにも不動を与え、彼らの状況を変えますように。今私は数人の亡くなった人々に言及し、彼らのジャナザ礼拝も指導します。たくさんのリクエストが寄せられている今、ここでみんなに言及し、ジャナザ礼拝を行うのは難しいです。とにかく私は一部を言及し、他のは名前を言及せずに一緒に含めています。神はそれらのすべてを許しと憐れみで扱いますように。とにかく今言及するつもりのを説明します。それらの一人はバングラデシュのダッカからのモハンマド・サディク・ドルガランプリさんです。2020年11月14日に75歳で亡くなった。インナリッラヘはインナイラヘラジュン。他の役職の中で個人は長い間ナショナルセクレタリーワクフェノを務めることができた。ワクフェノの子供たちと親とのクラスを手配するために遠方のジャマートを定期的に訪れていた。病気で彼が強制されるまで彼は定期的にモスクへ行っていた。個人はワシヤト制度に入っていた。生存者はスマのほか
息子3人と娘1人がいます。次は女性です。ダルルヤマンラブワのラシード・アマド・アトワルさんの妻のムkhタランビビさんです。彼女はブルキナファソにあるジャミア・ムバシリンの校長のナイン・バジワさんの義母です。1月16日に亡くなった。インナリッラヘワインナイラヘラジウン。ダルルヤマンガルビの夫人たちの作業委員会で彼女は合計17年間奉仕することができた。彼女は様々な国で金銭的な犠牲を払うことができ、神は彼女が何百万もの経済的犠牲を払う機会を彼女に与えた。亡くなる数時間前でも目が覚めたとき、私の腕輪はどこですかと尋ね、そして息子に言った。パラボラアンテナを設置して MTA を手配するように、この腕輪を売ってすぐに会長さんに渡してきてくださいと。それらは約35万ルピーの価値であった。1995年に彼女の2人の息子がドイツで車の事故で亡くなったが、その時彼女は大きな勇気を持ってこの衝撃に耐え、この事故について言及したり不平を言ったりしたことは一切なく、神のおぼしべしに満足してこの衝撃に耐えた。彼女は説教がとても好きで、それに熱心でした。ラブワ周辺の村で説教するために遠くまで出かけていた。自ら定期的に聖コランを暗唱するほかに、彼女は近所の子供たちに聖コランとヤッサルナルコランを教えていた。個人はワシヤツ制度に入っていた。夫のほか、息子1人と娘4人がいます。3人の娘はロンドンで、1人はブルキナファソです。ここにいる娘たちもまたジャマートに仕えています。神は個人を許しで扱いますように。次のジャナザの個人はマンズール・アマド・シャードさんで、彼は1月17日に82歳で亡くなった。インナリッラヘワインナイラヘラジウン。ハズラト・マシーヘ・マウド・アライサラムのサハビである彼の父親のハズラト・ミヤ・アブドゥル・カリムさんを通して、1903年に家族にアハマディヤトが入ってきた。それはハズラト・マシーヘ・マウド・アライサラムがカラムディーンの裁判に関して、ジェヘルムを訪れた時のことです。シャードさんは1956年にカラチに移動し、そこでカエド・ジラを務めることができ、彼はそこでホダムル・アムディアの中でとてもよく働き、それからドリグロード・カルニのジャマート会長及びカラチの副アミールを務めることもできた。1984年にハズラト・カリファトル・マシーラベをサッカーで歓迎した代表団に彼も含まれていて、彼が出発するまで彼は空港にいたのです。2010年にロンドンに移動し、ここでベトルフトゥのホメオパシー診療所で定期的に時間を費やしていた。亡くなるまで彼はセクレタリー・タルビヤトおよびセクレタリー・タルビヤトのモバイインとして奉仕していた。個人はワシヤト制度に入っていた。彼の孫2人と娘にあった孫1人はムラビとしてイギリスで奉仕しています。神は彼を慈悲と許して扱いますように。次のジャナザの個人は米国のアブドゥラハマン・サリムさんの妻、ハミダ・アフタルさんです。1月19日に92歳で亡くなった。インナリッラヘワイナイラヘラジウン。神は彼女に約50年間の長い間、ラジナーマイラ・カラチとラワルピンディの中で、ゼネラル・セクレタリー・サダル・ラジナーやネグラン・ケアドとして奉仕する機会を与えた。ヒラファトを非常に愛していた。子供たちにも誠実にヒラファトにしがみつくよう促していた。生涯礼拝を遵守し、タハジャドを行った。コランを学んだり教えたりするための特別な手配をしていた。そして自分の子供たちと彼らの子供たちに聖コランを教えた。彼女はウムラを行う名誉も受けた。個人はワシヤト制度に入っていた。生存者は息子5人と娘2人がいます。彼女の子供たちの中からも宗教に仕える何人かがいて、
ジャマートの様々な分野で奉仕しています。ダクター・アブドゥサラムさんやダクター・カリーク・マリクさんがいて素晴らしく奉仕しています。神は個人を許しと慈悲で扱いますように。次のジャナザの個人はドイツ人のアハマディアのナセル・ピーター・ロイツンさんです。1月20日に亡くなったインナリッラーヘはインナイラヘラジウン。彼の娘は述べます。1983年のある日、両親がハノワル市のメンバーザーを通りかかっていたとき、一台のテーブルだけに数冊の入門書が置いてある屋台を見た。その後ろには一人か二人の若い外国人が立っていた。彼らと紹介されると、これがイスラム教の代表であるジャマート・アハマディアの布教の屋台であるということを知った。したがって、それらの若者たちに質問をするほか、文献もいただきました。その文献を読んでから、彼らは再びそれらの人に連絡し面会した。それらの3人のアハマディアたちは食事のために彼らを家に招待した。ラマダン月であったので両親はイフターの後彼らの家に行った。その人々は床に広げられた古い新聞紙の上に食事を出していた。座る場所がなかったので、彼らは地面にカーペットの上に座り、新聞紙を広げ、それらの上に食事を出していたのです。私の両親は食べ物が大好きでしたが、それ以上に、その人々のシンプルさとおもてなしが気に入り、それをよりよく楽しんだ。それから述べます。食後も話し合い、家に行き来し始めた。彼女は述べます。数ヶ月間勉強し、研究してから1984年に私の両親はアハマディア・ムスリム・ジャマートに入った。彼女が述べたように、それはイードの時であって、ナシルさんは地元の人々と一緒にハンブルグへ行ってベッドの制約をした。一度年次総会にスピーチをする機会もあった。彼女は述べます。私の母親は宗教に特別な関心を持っていて、真の宗教を見つけることへの彼女の情熱が彼女をアハマディアに導き、それから彼女は不滅なる神との関係を持ち、何度も祈りが受けられる奇跡を目撃した。そして神もどのように彼らに奇跡を示したか、彼女は述べます。母は片目が不自由でした。1986年にイギリスの年次総会に参加したとき、彼女の視力は突然ある程度戻った。最初は目が完全に見えなかったが、同じ目が少し見えるようになった。彼女は述べます。さて、片目を完全に失った人にとって、これは奇跡に他なりません。そしてこの奇跡は11年間盲目だった後に起こりました。純粋な祈りと年次総会に来て祈ったおかげで、私はこの祝福を受けたと彼女は言っています。そしてまたロンドンで彼女はドイツ人のアハマディアのハディジャさんの家に滞在していた。彼女は述べます。ある日私たちの両親が彼女の家から散歩に出かけ少し遠くまで行ってしまった。帰り道を失った。暗闇が増すにつれて彼らの不安も増していた。彼らは交通量が多い道路に立っていて、どこに立っているか何も知らなかった。彼女は言います。闇がさらに暗くなり、道も迷ってしまったとき、母は、さて祈りましょう、と言った。ちょうど祈りを終えたところだったが、見ると、ハディジャさんの義理の息子が車を持っていて、彼らの前に立っており、どうぞ車に乗ってください。私はあなたたちを家に連れて行くと言った。祈りが受け入れられるこの光景は、彼らの信仰をさらに改め、強さを与えた。ドイツの宣教師のライク・モニールさんは述べます。ルッツィンさんは家族全員がアハマディアでした。当時私たちはこれが唯一のドイツ人のアハマディア家族だと言っていた。彼はとても誠実で静かで親切でした。ルッツィンさんはまた金銭的な犠牲においても
最前線にいた。説教プログラムで講義をしていた。ハズラット・マシーヘ・マウドの名前が彼の前で言及されたとき、彼は目が濡れてしまったのです。説教のある集会で彼はイスラム教の教えをとても美しい方法で発表したので、70歳のドイツ人の一人が私に来てこう言った。私がイスラム教について今日ほど受け取った情報はこれ以前受けたことはないと、神は彼を許しと憐れみで扱い、彼の子孫もまたアハマディアに固執しているのを助けますように。次のジャナザの個人はカナダのラジア・タンヴィールさんで、彼女はラブワのジャミアの副校長のカリール・アハマッド・タンヴィールさんの妻でした。1月17日に58歳でカナダで亡くなった。インナリッラヒワインナイラヒラジュン。彼女は癌を患っていた。個人は子供の頃から亡くなるまで続く宗教活動をとても好きでした。パキスタンのラジナエ・マウラの事務所及び月刊誌のミスバの事務所で22年間様々な部門で書記や会計士を務めることができ、病気になるまでこの方針を続けた。ハズラット・チョーティ・アバジャンと一緒に多くの仕事をすることができ、たくさんのことを学び受け、彼女の祈りに値することができた。神は彼女に許しと慈悲で扱いますように。次のジャナザの個人はサルゴダ地区のドダのミヤ、シェール・モハンマドさんの息子のミヤ・マンズール・アマド・ガリブさんで、2月7日に亡くなった。インナリッラヒワインナイラヒラジュン。彼の兄は1955年にアハマディアを受け入れた。彼は兄と一緒にラブワを訪れていて、そこで彼もベートの制約をした。ベルギーから彼の息子のバシール・アハマドさんは述べます。彼はヒラファトを誠実に愛し、ヒラファトに従うのにいかなる弁解もせずに、言われた通りにするべきだと考えていた。私は個人的に彼を知っていて、彼は確かに誠実にジャマートに仕え、ヒラファトに服従する人であった。世俗に対して宗教を優先し、宗教に仕え、おもてなし、とても謙虚な性質でした。貧しい人々への思いやりがあって、社交的で非常に親切で、みんなに愛される人格を持っていた。神の恩寵により彼は地区のクダムラ・アーマディアにおいても、地区のアンサルラにおいても、そしてまた地区のジャマートの面においても、セクレタリーマール、セクレタリーバクフェジャディとセクレタリーテヘリケジャディとして、サルゴダで奉仕することができ、非常に良い方法で自分のサービスを実行した。彼の孫の一人、サフィール・アハマドさんはムラビーシルシラで、この頃ここに PS オフィスで働いています。神は個人を許しと慈悲で扱いますように。次のジャナザの個人はエメンのアダンのハミード・アンワルさんの妻のブシラ・ハミード・アダニーさんで、私たちの MTA でのボランティア事務員のモハンマド・アマド・アンワルさんのお母さんと MTA の制作部長のムニール・アハマド・アウデさんの義母でした。2月14日に69歳で亡くなったインナリッラヒワインナイラヒラジュン。彼女はハズラット・ムシーヘ・マウドのサハバであるハズラット・ハジ・モハマディン・デアルビさんとハズラット・ホセイン・ビビさんの孫でした。彼女は MTA で奉仕することもでき、レカーマ・アル・アラブというプログラムのすべてのデータを転送するために長い間定期的に働き、そしてそれと一緒にアル・アラビアでも奉仕していた。ジャマートのあらゆる種類の仕事を喜んで行い、非常に忍耐強く感謝の気持ちを表す女性でした。神は彼女を許しと慈悲で扱いますように。次のジャナザの個人はエルドレッドケニアでの宣教師モハマド・アフザル・ザファルさんの妻のヌル・サバ・ザファルさんで、3月25日に62歳で亡くなったインナリッラヒワインナイラヒラジュン。彼女はモラナ・モハンマド・サイド・アンサリさんの末娘で、イギリスのコーナシン・バジワさんの義理の妹でした。彼女の夫のミヤ・モハマド・アフザルさんは述べます。
神の恩寵により5回の礼拝を遵守し、タハッジャド礼拝を捧げ、毎日定期的に聖コランを暗唱していた。ドアを強く確信し、自らも常に祈り、子供たちにもいつも祈ることを促していた。時のカリフの説教を定期的に傾聴した後に、子供たちの訓練のために選ばれたポイントを彼らに自ら教えていた。ハディス、歴史、ジャマートの文献における信仰を強める事件をしばしば子供たちに聞かせ、常に宗教に使い、ヒラファトに固執するよう促していた。神の恩寵によりワシヤト制度に入っていた。チャンダの支払いは非常に定期的でした。金銭的犠牲のすべての主張に参加していた。おもてなしの面で神は彼女に非常に寛大な心を与えていた。彼は述べます。私は個人との21年もの交際があり、そしてその交際はとても立派でした。ザファルさんの最初の妻は彼がフィジーに宣教師としていたとき、ある事故により3人の娘と1人の息子、つまり4人の子供と一緒に殉教したので、ザファルさんは彼女と再婚したのです。そして最初の妻からいた2人の娘たちにも彼女は母親の愛を与え、娘たち自身もこれを表明したのです。つまり彼女が私たちの母親ではないということを決して私たちに感じさせなかった。彼女たちに良い訓練も与え、教育も与えた。むしろ娘たちを良い方法で取り扱っただけでなく、ザファルさんによれば彼の元姻族の人々をもとてもよく扱ったので、彼らも彼女の美徳を認めていたのです。彼女のこの娘は述べます。彼女が私たちの生活に入ってきて以来、彼女は光、サポート、そして思いよりのある母親になってきて、彼女は私たちが本当の母親の欠如を感じないほど私たちを愛したのです。彼女は自分の娘も一人いましたが、3人の娘を決して分け隔てずに扱った。虫もよくで謙遜な女性でした。神への依存、ヒラファテ・アハマディヤを遵守することや、宗教の教えに従うことを私たちに奨励していた。いつも絆の大切さと親族への思いやりを教えていた。神は彼女を許しと慈悲で扱いますように。次のジャナザの個人はソルタン・アリ・レハンさんで、彼はイギリスの中央アラビアデスクのムハンマド・アマド・ナイムさん宣教師の父親でした。3月26日に83歳で亡くなった。インナリッラヒワインナイラヒラジウン。ムハンマド・アマドさんは述べます。私たちのおじが1958年に自ら研究してベートの制約をしてから、彼は私の父に説教し、年次総会の時に彼をラブアへ送った。そしていくつかの本を読んでから、彼の父親も神の恩寵によりベートの制約をした。そしてまた述べます。ベートしてから、兄弟の2人も激しく反対され、殺そうとされたが、神は保護した。モルビたちは村に来て、あなたたちが2人の青年も殺せないのかと言っていたが、とにかく神は保護していた。しかし、それにもかかわらず、彼らは非アハマディヤの親戚や村の人々との関係を維持し、彼らからの敵対にもかかわらず、彼らをよく扱い続けた。彼は息子2人と娘6人がいます。神は彼を許しと慈悲で扱いますように、ムハンマド・アマド・ナイムさんは父親の葬式に出席することはできなかった。それから次のジャナーザの個人は、ジャムーカシミール州のラジューリ地区のカラバンの宣教師かつ生涯奉仕者であるマルビ・ゴラム・カディルさんで、3月26日に亡くなったインナリッラヒワインナイラヒラジウン。マルビ・ゴラム・カディルさんの家族に、彼の祖父のバハダル・アリさんを通してアハマディヤが入ってきた。現在、この家族の13人が神の恩寵のよりジャマートに仕えています。彼は宣教師として34年間奉仕することができた。個人は
どこで任命されても非常に笑顔で誠実に全力を尽くして教育と訓練の責任を最後まで果たしていました。彼は説教が上手で、説教の分野で被った困難と反対に大胆に直面していた。非常に辛抱強く感謝の気持ちを表し、満足し、恐れを知らない宣教師でした。生存者は妻のほか息子3人と娘2人がいます。一人の息子のバシルディン・カデルはカディアンのジャミア・アヘマディアの最後のクラスで勉強しています。神は彼を許しと慈悲で扱いますように。次のジャナダの個人はダルベーシュ・カディアンのモハマド・サディクさんの妻のマハムダ・ベガムさんで、4月1日に心臓発作により85歳で亡くなった。インナリッラヒワインナイラヒラジウン。個人は UP 州のミンプル地区のアリプルキーラ出身のハズラトマシヘマウドのサハビであるハズラトカジ・アシュラフアリさんの孫で、カジ・シャードバクさんの娘でした。彼女は故モハマド・アリフ・ダルベーシさんと結婚した。個人は夫と一緒に修道僧の期間を非常に忍耐強く感謝しながら過ごし、上にあった時でさえ常に忍耐を示し、誰にも貧困さを示したことはなかった。礼拝を遵守し、むしろ末期の病気の中でも礼拝をとても心配していた。聖コランを暗唱するためにも特に手配し、チャンダの支払いもとても定期的でした。ヒラファットの強い関係を持ち、子供たちにもまたそれを促していた。個人はワシヤット制度に入っていた。生存者は息子3人と娘2人がいます。神は許しと慈悲で扱いますように。次のジャナダの個人はヨルダンのハリド・サドゥラ・アルミスリさんで、この間60歳で亡くなったインナリッラヒワイナイラヒラジウン。彼は自分の家族の最初のアハマディでした。非常に誠実で礼拝を遵守し、チャンダの支払いが定期的で、ジャマートの組織を遵守する人でした。とても礼儀正しくおもてなし社交的でした。彼はとてもクールで静かでした。時のカリフが言ったことは彼のため決定的な掟であった。MTA 放送、特に金曜日の説教を定期的に見ていた。神は彼を許しと慈悲で扱いますように。次のジャナダの個人はダルルファザル・ラブワのモハマド・モニールさんで、4月1日に73歳で亡くなったインナリッラヒワイナイラヒラジウン。1972年に彼はハズラト・カリファトル・マシー・サレスの手でベートの制約をした。彼の家族の残りは非アハマディアだったので、彼らは彼がアハマディアを廃墟するよう繰り返して彼を拷問した。むしろ彼はあなたがアハマディアを諦めたら、あなたの子供たちでさえ稼ぐ必要がないように、私たちはあなたに十分なものを与えるとさえ提案された。しかし、彼はアハマディアに固執していた。彼の娘のカマル・モニールさんは、ここに私たちの障害奉仕者の事務員の妻で、息子一人タヘル・ワカーさんがいて、彼も障害奉仕者です。神は個人を許しと慈悲で扱いますように、彼はとても敬虔で誠実なものでした。常に笑顔で、どんなことにも腹を立てたことはなかった。5回の礼拝を遵守し、時間通りにチャンダの支払いをしていた。彼の親族のハフィズ・サイドル・ラハマン様は述べます。私の父が彼に仕事を教えた。非アハマディアの親戚が彼を扱っていなかったので、彼は近くで店を持った彼のお父さんのもとに来た。自分の店で彼に仕事を教えた。それから彼の家に定住した。彼は言います。非常に定期的に礼拝のためにモスクへ行き、最前列に座っていた。それから説教をするのがとても好きになったので、彼はしばしば妻と一緒にラブワの隣の村に説教に行っていた。神は彼を許しと慈悲で扱いますように。
次のジャナザの個人はダルルバルカートラブワのマスターナジール・アヘマドさんで、4月4日に80歳で亡くなった。インナリッラヘワインナイレヘラジウン。シアルコ地区のダタゼッカ出身のミヤ・カラムディンさんの息子である彼の父、コ・ミヤ・ウマルディンさんを通して、彼の家族にアハマディヤが入ってきた。彼は15歳で導かれ、1914年か15年の年次総会に行って、khalifa リファサニの手でベアトの制約をした。彼は夢によって導かれた。それからマスターナジールさんがサルゴダの99シャマリに滞在していた。その時彼はそこの学校の先生たちによってボイコットされ、同じ学校で彼の9歳の息子のナシル・アハマドがある生徒によってナイフで刺され負傷された。それに対してマスターさんは大きな忍耐を示した。とにかく当時その子供は生き残ったが、後ほど熱で亡くなった。この息子の死体を墓に置きながら彼は忍耐と勇気を持ってこう言った。息子よ、あなたがジャマートの真実さの印を自分の体に持って去っていくことを私は誇りに思っています。と、彼がこの村での教師である限り、そこにムラビやモアリムは必要ありませんでした。彼自身がこの任務をも果たしていた。それから彼はラブワの近くに任命され、彼はラブワに移動した。そしてそこにも彼は奉仕を続けた。数えきれないほどの男の子と女の子に聖コランを教えてあげた。それから彼は引退した後、カリ・アシクさんに聖コランの正確な暗唱を学び受け、区域にタルティルルコランのクラスを始めた。彼は聖コランの朗読ができない高校を卒業したいかなる男の子も女の子もいないように努めていた。そのような子がいた場合、彼は彼の家に行って聖コランを教えていた。幼い頃からタハジャド礼拝を捧げていた。コロナウイルスのために60歳以上の人がモスクに来てはならないとラブワで制限されたとき、彼は家で礼拝と金曜礼拝を細心の注意を払って行っていた。ある夢に基づいて、彼は自分が80歳で亡くなると確信していた。そしてそのように起こった。彼は息子が3人います。多分1人の娘がいます。とにかく彼の3人の息子たちも生涯奉仕者で、1人のアジーズさんはここのイスラマバードで奉仕していて、もう1人のナシーム・アヘマドさんはラブワでムラビー・シルシラです。そして3人目のサイード・アヘマド・アディルさんはニジェールでの宣教師です。彼も埋葬に出席することはできなかった。神は個人を許しと慈悲で扱いますように。そしてこれらすべての生存者たちに忍耐と勇気を与え、彼らの善事を続けるのを助けてくださいますように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر